ございますでね、淀川来ましたでね、はいでね、チャンネル登録者でね、チャンネル登録者の方194名になりました。ありがとうございますでね、めっちゃ嬉しいですね。ありがとうございますでね、はい、めっちゃ励みになってますんでね、ほんまにありがとうございますでね、ここまでね、増えてね、ほんまありがたいです。ありがたいですでね、ほんまに。またね、ちょっとね、今日また頑張っていきますね。ちょっとね、今日風きついですけどね、でね、まあローライトでいい感じかなみたいな。結構冷えてきましたね。はいで、寒くなってきてますんで、ちょっとね、頑張っていきます。よろしくお願いします。金の袋フィナーベイと思ってね。はいはい。OSP ハイピッチャーでね。